続きまして、県知事宛てに公開質問状を出しました。その内容と回答報告、さよなら原発 3.11、鹿児島集会実行委員会事務局、野々原義孝さんです。お願いいたします。こんにちは。事務局の野々原義孝です。4月に、九電が仙台の再稼働を申請すると、そういうふうにはっきりと姿勢を示しました。それに対して、私たち実行委員会は4月の30日に伊藤雄一郎鹿児島県知事宛に公開質問状を出しました。主要な論点は2点です。2月1日に政府の地震調査地震研究調査委員会、原発の近辺の活断層を大幅に評価し直しました。これまで九電が発表していた以上の倍以上の脅威になったり、あるいは 1.5 倍になったり、マグニチュードも九電は 6.8、6.9 と言ってたものが 6.9、7.5、 大幅に大きくなりました。これをどうするのか。議事録には九電の評価はとってもいい加減である、そんな文言が並んでいます。この活断層の問題と、もう一つ火山の問題、原子力規制委員会は3月28日に新しい火山指針を発表しました。この指針の文言によると、仙台原発はすぐに廃炉にしなきゃならない。この2点をもって主要な論点にして伊藤知事に公開質問状を出しましたが、一昨日、回答期限の5月31日、回答しないという回答が返ってきました。全くナンセンスです。回答しないんではなくて、回答できないと言うべきです。九州電力は、先ほどの記者会見で、桜島の灰は東に飛ぶと、そういうことを言いました。ところが半年前の、仙台原発の放射能の拡散範囲の絵、覚えておるでしょうか。みんな海に行ってます。灰は西に飛んで、放射能は西に飛んで、桜島の灰は東に飛ぶ、そんなバカなことがあっていいんでしょうか。これが九州電力のやることです。それに対して伊藤知事が全くまともな回答を出せないのは当たり前です。きちんと説明しないまま再稼働に進むということはあってはなりません。あってはならない。鹿児島県民は放射能の危険性をわからないような無知妄昧な民ではない。この鹿児島県の大地の海をたやすく宮殿に売ってしまうような大金亡者でもない。権力の脅しにたやすく屈服するような臆病者でもない。私たちは力を合わせてこの再稼働の動きにとどめを刺し、九電の仙台原発を、そして玄海原発を廃炉に追い込まなきゃならないと思います。これからも県知事の追及をずっとずっと強めていって、必ず廃炉にすると、皆さんと一緒に頑張りたいと思います。今日はどうもありがとうございました。ありがとう。